こんにちは。昨日北岳登って今日は愛の岳を目指します。昨日は北岳山荘に泊まりました。本当は昨日のうちに愛の岳行く予定だったのですが、午後天気悪く今日朝早く出発していくことにしました。朝日で山が真っ赤ですね。やっぱり朝にしてよかった。見てください、綺麗ですね。では行ってきます。すごくいいよね。初日は広河原から草滑りを登って片の小屋に泊まり、北岳登って北岳山荘、そして今に至っています。今日最初に目指すのは中白根山です。こんな感じで富士山が雲海に浮かぶのを見ながら歩くことができます。気持ちがいいですね。でも中白根山まで結構な急登なんです。野外活動部は山と旅を行きやすく行った気になる動画作ってます。登山や旅行好きの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。一応定点カメラを宿に置いてきたので、朝日が昇る様子は北岳山荘泊まったら見たら編でお送りしてますので、よければご覧ください。本当は昨日のうちに愛の岳を登るつもりだったので、北岳山荘を一泊2食にしたのですが、天候悪く今日に変更しました。小屋の方と相談しながら決めたのですが、朝登るならどうせ登るなら暗いうちに登って朝日を山頂でとも考えたんですが、小屋の朝食時間は決まってるしと悩んでると、差額は返金できないですがお弁当には変更できますと教えてもらいました。そういうこともできるみたいです。愛の岳でご来光を見て下山して朝食には間に合わないし、お弁当にしてもいいけどと悩みました。予約もしてるし、ご飯食べて朝日を見ながら登るのもいいかな。なので景色を見ながらゆっくり進んでいます。昨日泊まった北岳山荘は標高2900メートルのとこにあります。今登っている中白根山は3055メートル、愛の岳は標高3190メートルなので、ほんのちょっと登るだけなんですよね。昨日から続く北岳からの稜線歩き、とっても楽しいです。広河原から片の小山への急登続きはかなりきつかったけど、この間は何度も往復してもいいぐらいです。中白根山山頂が見えてきました。中白根山までの道なりは最初の方は北岳登ったような感じで岩々で急登でした。山頂が見えてくると穏やかになってきました。北岳山荘から愛の岳できついところはさっきのところだけで、あとはほんと楽しい稜線歩きのみです。はい、山頂到着。ここからも360度の景色です。素晴らしい。愛の岳向かいますよ。もうここからは楽しい稜線歩きしかありませんよ。思いっきり楽しむよ。やったー。さあ行くぞ。道沿いにはたくさんのお花たちが咲いています。愛の岳が見えてきましたよ。道なりはこういう感じで急ではありませんが、岩でガタガタしているので慣れてない方はゆっくり行きましょう。北岳も日本百名山でしたが、愛の岳も日本百名山なんです。北岳が日本第2の高峰で、愛の岳が
第3位です。今回で一気に2位と3位制覇しましたね。でも実はまだ第1位の富士山登ってないんですよね。富士山は混んでると聞くので、混んでいるのが嫌いなんで躊躇してなかなか行けないんです。山頂かなと思いましたが、まだでした。富士山1位だからいつかは行かないとなぁとは思ってるんですが、何かの記念とかに行きましょうかね。百名山制覇記念とか、登録者数何万人になったらからですかね。まだまだ先ですね。登録して応援していただけるとありがたいです。北岳山荘から中白根山がコースタイム35分です。中白根山から愛の岳が約1時間となります。なので往復で3時間となります。前回の北岳登っている時の動画でも言ってたんですけど、初めて来たからこんなに綺麗だと思ってなくって、こんなに綺麗な稜線歩きならもっと歩きたかったから、やっぱり北岳山荘をもう一泊して農取行けばよかったです。愛の岳から農取岳まで約往復6時間です。合計9時間コースになるからちょっときついけど、暗いうちから出たらなんとかなったかな。稜線歩きだからそんなにきつく登ったり降りたりしないんで、なんとかなりそうな気がしますね。さあ、そろそろ愛の岳まで終盤ですよ。一緒に来た方が軽く高山病にかかってしまって、この景色が見れなくて残念ですね。3000メートル級なんでね、かかってしまう方もいますよね。富士山とかよく聞きますもんね。私は今のところなったことないんですが、なんでなるのだろうと調べてみたんです。なりやすいってのは生まれつきらしいです。だから治しようがないってこと。あ、山頂がはっきり見えてきました。高山病、治せないけど予防はできるんです。当たり前のことですが、しっかり呼吸をする、高度に慣れるためゆっくり行動すること、山小屋に到着してもすぐ休まずストレッチをしたり段々したりして、疲れたってすぐ寝てしまわないことが大事みたいです。飲みすぎない程度にビールで乾杯は有効だったんですね。薬として有効なのがダイヤモックスです。病院で処方してもらう形になるらしいですが、予防なので保険が効かず少しお金がかかります。毎度苦しいくらいならそれもありかもしれませんね。お、山頂だ。あくまで予防であって重症化するとどうしようもないので、登りたい気持ちがあっても難しいですよね。予防で何かいい方法があるよってあればぜひコメントください。やったー、山頂着いたよ。山頂から抜群の景色でした。澄み渡って奥まで見渡すことができます。しばらく景色をお楽しみください。
脳取りまで行かないけど、あっちまで行ってみましょうかね。移動してきました。また少し景色が違います。富士山が少し近くなりましたね。愛の岳が向こうに見えます。富士山、綺麗。ここだと愛の岳とツーショットもできちゃいます。どう？富士山に脳取岳、南アルプスの山、そしてさっき登った愛の岳。ちょっと小高い丘があるので、さらに登ってみますね。では、景色もたっぷり堪能したので下山していきます。下山中も素晴らしい景色を見ながら歩くことができます。いやー、ほんとすごい良かったです。先ほど脳取り行く方の道が見えてましたよね。やっぱりあっちの方も楽しそうです。すぐ帰っちゃうのも寂しいので、愛の岳見ながらおやつです。じゃん、塩パンです。これ美味しいんですよ。この辺りは中白根山と愛の岳の間で一番険しいところです。ちょうど愛の岳が見えて、よこっととんがったところで塩パンいただきました。この辺りが中白根山と愛の岳で一番険しいところです。今日広川原に戻って下山予定です。なんだか寂しいですね。あと1日ぐらいこの景色を堪能したいです。小屋が見えてきました。帰りは八本場のコルを通って帰ります。これまた結構長いし、なかなか苦戦者なんですよね。再びガスが出てきましたね。ちょうどいい時に行けましたね。では今日はこの辺で終わりにしたいと思います。バイバーイ。八本場のコル下山の様子はまた金曜日20時です。次回は日曜18時、天空の古刹山寺です。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。ここです。ここをポチッとお願いします。できましたか？ありがとうございます。またお会いできるのを楽しみにしています。